せちゃんの YouTube 始めるよ。ポーン。ほら、土曜日だよ。明日は日曜日。でも明日ね、なんかね、神戸にダフィさんが来るらしいよ。ほんとかな？それはぜひ見たいね。来るのかな？お天気いいといいね。来るかな？ダフィ社長も行こうかな。ダフィ社長、神戸祭りに行ったら、ダフィさんに会えんのか？どうなんだろう。あ、そんな話じゃないね。そう。今日はね、ダフィ社長の YouTube、いつもね、リライルとか、ミキヒラとか、そういうところでもショーは見るけど、ダフィ社長が好きなんで、カイト。そう。カイトが上がる場所があるんだね。そこで見るファッショナブルイースター。まあ、カイトメインのやつだね。これをお送りするよ。もうくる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 ってすごいんだね。ちょっとね、この日はね、すごい風がきつくて、もう絶対4連でも厳しいねっていう話をしているときに、なんとね、ガッチポーズでね、5連をね、上げてくれた。そんな動画だよ。すごい風の中5連でやったんだね。カイト。なんか、楽しいんだね、ダフィ社長あれ。だからカイトメインの、ファッショナブルイースター。これをお送りします。じゃあ行くよ、スタート。来たよー。飛ばしてよー。飛ぶのかな？飛んでほしいな。今日は難しいよ、これ。ほら、カイト文字からのファッショナブルイースター。楽しみよー。ほら、ぐるぐるしてるあそこ。ぐるぐるすごいね。すごいすごい。あ、バッチャーバッチャーやってるわ。これね、カイト飛ばしてくれるかな？頑張ってよ。風次第。今日は難しいよ、飛ばすの。飛ぶかな？飛ぶかな？楽しみだね。どんどんオフできた。あそこにダフィさんが来るんだ。シェイクなあなたにアフロポ
イースターをありがとう。本当にありがとう。みんなが一つになれて本当によかったね。その通り、俺たちはいつまでも一つだ。な、そうだよな、みんな。見てくれるかな。見た見た、ほら見てるわ。笑ってるわ。あったよ。ほらミッキーさんの、ほらミッキーが乗ってるんだこれ。すごいねって。もうね、中止にするか、中止でね、4連にするか、もう逆に上がらないんじゃないかって。もうプログラムを一部変更してお送りしましょうになるんじゃないかって思ってたら、これをヒュイヒュイヒュイ、くるくるくるってやってくれたんだね。最高だよ。今日はね、もうね、そこが長くなっちゃったからね、ダフィ社長のお話をあんまり長くすると、もう終われないからね。今日はおしまい。おしまい。そうでもおしまい。また明日頑張るよ。先に言わないでね、それ。浴衣から浴衣からできなわ。バイバイ。いや、バイバイ先しないで。ほら、話が長くなっちゃった。ね、ダフィ社長の YouTube、チャンネル登録、どうぞよろしくお願いします。浴衣運転スキャンプもお願いします。よろしくお願いします。何の話してんのか、めめ。パパがね、プリン気に入ったんだって。そう、浴衣のプリン気に入ってた。ほら、また話が終わらないわ。あれ、もう困ったね。はい。そんな感じで、今日のダフィ社長はこれでおしまい。また明日、頑張るよ。どこから？お家から。そうじゃないかも。ほら、もう話が終わらないよ。じゃあね